はいどうもこんにちは、ダッセルと申します。今回はセブンナイツパート2ということで、やっていきます。よろしくお願いいたします。前回ですね、最後ガチャ引きましたね。でその当てたガチャ、ガチャで当てたキャラの中で、多分この中、今パーティーの中でまだ見たことないっていうやつが3人いますね。エスパーダ、バロン、アル、この3体が新たに引きました。あの時のガチャで引いたのプラス、動画終わった後にガチャまたしたんですよね。でその時にこのアルっていう星5のめっちゃ強そうなこの人をゲットしました。で、まずキャラ一覧で見まして、シルビアは最初から多分一番最初撮影する時からいたっけな。で、エスパーダ、これめっちゃかっこよくないですか、この人めっちゃかっこいいんですよ。この人銃と剣持ってるとか、なんかめっちゃかっこよくないですか。名前までかっこいいし。でメイでしょ。メイはなんとなく銃を使うキャラなので、個人的に銃が好きなので使ったりですよね。この中にガトリングが入ってるんで。でバロン、見た目がかっこいいプラス、ディフェンダーっていうか、なんだろう、タンクの役割を果たしてくれるんですよ、このキャラ。なんとですね、防御型なんですよね、タイプが。でプラススキルに、ほらこっちじゃない、こっちのスキル、自分に魔法ダメージに対する免疫が3ターンの間与えられます。これをすることによってダメージ抵抗が発生するんですよね、このスキル使うことで。でタンクとしての役割を果たしてくれるというわけなんですけれども、である程度みんなレベルを上げました、成長させました。アルは攻撃型かな、大きい攻撃力、こんな高いんですよね、めっちゃ。でこの固有スキルがなんと不屈の意志っていうスキルがありまして、自分が倒れるとき HP30% で1回復活するんですよ。強くないですかこれ。俺は負けないって言うんですけど、このキャラに合ったなんというかスキルですね、見た目に合った。全ての味方の攻撃と魔法力2ターン 40% 上昇、このスキルも強いんですよね。味方強くして、さらに全体攻撃を持ってないんですけど、敵1人に対して攻撃力 170% の物理ダメージで、しかも一定確率で2ターンの間対象に攻撃力 70% 出血ダメージを与える。で防御力を無視するんだって、っていうなかなかの強キャラが出まして。でもこの中で好きなのエスパーダなんですけどね、見た目が好きだから。めっちゃかっこよくない？でも技までかっこいいんですよ。あとそうだな、他、あそうだ、陣形管理、これ広域陣形、脳筋プレイを したいので広域陣形にして、それをめっちゃ強化しました。お金が結構余ってるので、ほら前衛にタンク置いて、その後衛に攻撃型の人たちを置いて、思いっきり火力で押し切るっていうやり方やってます。前衛が 35% の防御力アップするんですよ。で後衛全員 3.5% 攻撃力アップ、こんな感じでタンク、前衛の人は攻撃が集中しやすくなるので、タンクに、的になってもらい、その間に後衛の攻撃する人たちがめっちゃ攻撃してくれるというわけなんですけれども、ちょっと冒険エリア行って進めていきますか。まずどんな感じになったのかをご覧ください。ぜひスタートいきますよ。スキルオートにしないでおこうかな。とりあえずこれかな、このスキル使ってみんなの攻撃力を上げます。でーん、いって、しかしタンクなのであんまり食らいません。で、あとはそうだ、エスパーダの攻撃を見せよう。超かっこいいですよ。ほら、神の審判かっけー、超かっけー。
でもう一回、次いくよ。これ浄化弾ダーン。めっちゃかっこよくないですか、エスパーダ。めっちゃ好きになったんですけど、このキャラって感じで、割とレベル思いっきり上げたり成長させたりしてきたんで、だいぶ楽になったんですが、まあ後でイニシエの塔っていう挑戦的なやつもやっていこうと思います。まあとりあえず今は、まあ、数戦こっちでちょっとやりましょうか。こっちで成長させつつ、これで攻撃力上げます。で素早さ早いの、いって。で次全体攻撃してもらいましょう。メインにガドリングでいけ。無差別乱射、あ、じゃあ敵一体だから意味ねえ。間違えた、全然戦略的になってないけど、ちゃんと戦略的にやっていこう。あ、お仲間じゃないですかこれ。なんか見た目が似てるぞ、こっちの前衛と。似てるじゃなくて一緒か。でもサイズが違う、こっちが強いの多分。え、マジ魔法攻撃、あ、同じじゃんスキル。ちょっと待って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 、迷う、魔法攻撃はダメ。こっち行け行け、あるダーン。1080くらったぜ今、やば、クリティカルだった。行きますよ。めっちゃ強くなったなマジで。オッケーオッケー、レベルアップおめでとうございます。レベル上がった、いいぞ。まあ、こんな感じでガンガンやっていこう。まずあるで一回でぶっかして3回攻撃したぞ。次だ。でこっからあるの自分強化で、物理これだな。メインに攻撃してもらうしかない。物理じゃないと倒せないから。あ、マジか、倒れない。ナイスナイスナイス。でここで全体攻撃を先にやれば、え、マジか、これ食らわなくなっちゃうじゃん。静寂の呪い、あ、どうしよう。そうだ、これがあった。これで敵にダメージ入るけど、あんまり攻撃力ないんではなかった。でメイで、あ、結構厄介だなここの敵。パーティー考えた方がいいな、ちゃんと魔法攻撃ねパーティーにするとまずい。であるのスキルで一撃で粉砕して、あと通常空気でやるはず。オッケーだな。これちゃんと魔法のやつ入れちゃダメですよ、ここのエリアで。ダメージ抵抗やられちゃうから。タンクが多いっていうのも結構辛いんだな相手に。ではイニシエの塔いきますか。これ最上階を目指してどんどん行くんですが、今16階まで行ってるんですよね。で結構報酬が大きいんですよね、これ一つの階ごとに。で1ターンしかないんですけど、最初から結構いるんですよね、強い敵が。3ターンどうしようかな。ほらいけ、神の審判、オッケー、倒せないし。ここで行って、めっちゃ痛い、強っ。ほら、垂直の上で防御力ダウンさせてから、あるの物理攻撃でとどめを刺す。ほら、どうや、決まったぜ、完璧完璧でしょ。一人倒されそうになったけど、ホッサンでクリアできた。あぶねえ、1万ゴールドもらった。で、次の回行きましょう。キングオブキング、キングオブキング。
まず全体攻撃をしよう、衰弱モデルで、からのあるで、いや、あるはまず単体攻撃、ほら、あ、無駄打ちしてしまった、体力が敵少なかったからの、いけ、とどめだ、浄化弾、でーかっけー、浄化弾なんですけど、あの即死効果ついてるんですよね。ほら、一定ヶ月で2ターンの間に読み切れなかった、なんか死の宣告的な感じの技があるんですよ、技っていうか効果があるんですよ。だ、長引くときに強いんですよね。雷を食らってみるかい。まずあるで即死させてからっていうのもあるだろう。で、自分たち強化でしょからの衰弱の呪いいけドーンで大ダメージ与えて、これも倒して、いった、何それ、あぶねえめっちゃ派手なエフェクトあったぞ。俺は負けない、いいね、順調ですね、この調子で次行きましょう。お、死神の鎌だって。で、装備って結構あの装備した後外すのに、あの破壊されちゃうんですよね、装備だから、あんまりホイホイなんかいろんなの装備できないっていうか、もったいないもったいない精神が出てきちゃって、うわ、マジか、一撃じゃない、え、めっちゃ強くなってきてない、敵やばくない、これ衰弱の呪い、早期決着で、メイの攻撃で1体は倒せてね、やべえ、ある自分たち強化でいいぞ。まずい、防御力アップしてる、タンクなのかこいつら、勝って、あぶねえ、行くぞ。あー、よし、結構危なくなってきたな。さあ、行きますよ。行きますよ。お、またすごいの来た。防御力高いな。まだもったいない。え、待って、なんか敵強そうじゃない？貫けるめっちゃ硬そうじゃない？違う、ある。ああ、でも、どうだ。ああ、結構飛んだか。しかも出血入ったじゃん。いいぞ。で、衰弱なの。え？状態異常、免疫？まあでも、倒せる。OKOKOK。ただの、これ、いけ。浄化弾。もう一回、いける、まだ全然余裕ですね。さあ、行きますよ。で、何回まで行くかな。ルビー20個もゲットした。これガチャできるんですけど、まだやらないでおこう。11年ガチャができちゃうんで、なんか敵めっちゃ多くない？衰弱の呪いでしょ、まず。で、そのままガトリングする、やばい、つらい、無差別乱射して、あー、次、ある、やべえ、マジか、メイやられた、いいぞ。これで攻撃をアップして、次スパートの攻撃で子供を刺したい。いや、その体力低いやつじゃない。あー、マジか、くそー、くらい、スパートもう一回、タンクが頑張ってくれてる、相当いけ、惜しい、相当惜しい。 OKOKOK、 これで、
あ、いいですね、ある。ほら、オッケー、勝ちました。危なかった。結構やっぱタンクが結構役割果たしてるっぽいですね。ちゃんと的になってくれてるんだけど、なかなか辛いものがある。いや待って、いきなり強くなっている。だいぶそれレベルが高いんだ。おら、あ、勝て。単体攻撃でいい。おら、でメインの全体攻撃してからわずかに減らして、これだな、スパーだ。いいぞいいぞいいぞ、ナイスナイスナイス。でもう一回スパーダの浄化弾打って、うわ減らねえ。あ、でも即死ついた、即死ついた。衰弱の呪いで全体攻撃して、これ威力も高いんですよね、防御とかですけど。で不信用銃でビーム、オッケーオッケーオッケー。でラストワールドの攻撃で終わり。いいぞ。やっぱタンクが死にやすいですね。ヘイトの概念もあるっぽいですね、タンクがあるってことは。まず衰弱の上昇、ほんと多いな時レベルも1ずつ上がってるし、辛くないこれ。エスパーだ、いけ。ほら、いいぞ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 。弱点だった、魔法弱点か。ほら、いいぞ、即死ついた即死ついた。で、あるの何それ、やばくない、凍らされた、動けねえ。ほら、え、マジ。あ、でも生き返った生き返った、こういうスキルで生き返った。凍結してんのかタンク。ああ、またメイやられた。自分強化するしかなくて、え、凍結長くない、めっちゃやばいやばいやばい。マジか、嘘嘘でしょ。血で血を洗う戦いになってきたよ。ほら、復活したアルが頑張ってくれてる。やべえやべえけどやるしかねえ。悪魔の取引してダメージ抵抗、あ、ダメですよね、魔法じゃないもんね、ぶつんだらね。うわー、負けたー。はい、ということでですね、23回にてついに行き詰まりました。うん、まあまた次があるさということで、十分頑張ったな。また次回お会いしましょう。お疲れ様でした。バイバイ。